ばんは。こんにちはか。こんにちはかも。こんにちはかめ。こんにちはかめ。どうも。安定する場所がナッシックなんですけれども、はいはいはい、あ、いいじゃないこれ。酔いが発生していたらすまんね。これでいいか、これでいいか。こんにちは、鏡エリナ。ごきげんうるわしゅー。どうもどうも。こんにちは。髪型めっちゃ可愛い。ありがとう。待って、いいか、かくないし。いいか、かくない。ここぐらいがいいのに。ここぐらいしか無理。いいこと思いついた。これだ。できた。めっちゃ寒いんだが。こんにちは。さっきカレーを食べてきました。カレー食べてめっちゃ辛くてビビった。辛かったね。うん。辛かった。そうで、カレー食べてメイクして歯磨きしてここに来ました。辛いの得意だって。苦手なんだよ実は。実はね、辛いのがちょっと苦手でね。こう見えてちょっと焦ったんだが、久しぶりのショールームかな私。そんなバナナいつぶりだろう、わかんねえわ。レッスン場、そうです、今日はもう朝からレッスンで、うん、動いて今空き時間でございます。髪めっちゃツヤツヤやね。だって嘘やってた。ツヤツヤですか。明日僕の太陽公演だって。そう、明日僕隊でございます。
眠いわ。めっちゃ眠いんだが。痛て。までに劇場入りたい。ぜひよろしく。いつも眠いじゃんだって。そうなんですよ。いつも眠いんですけど、今日も眠いね。本当にいつも眠い。マジで。なんかすごい切り抜き目指してる人がいる。切り抜き目指してる人が見てるよ。どういう体勢だって、あの椅子に寝転んで。今来たんだが何してるの。眠い。眠くてこれです。揺れてます配信。なんか最近本当になんか事務所にいるとなんか家みたいに過ごしちゃう。昨日もソファーで握手会、お話し会の合間にソファーでなんか寝転んでたら家みたいって言われた、ね、言われた。そう、でもとりあえず横になりたいんです。でももうさ、家で休む時間がなかったらさ、もう家みたいにするしかないじゃんって思ったんだよね。そう、まあめっちゃ寝てんですけど、普通に家で。今日ね、満員電車乗ったんですよ。でね、おじさん間にね、すっごい思いっきりなんか横入りされたんです。エスカレーター乗ろうとして並んでたんですけど、おじさんが、多分私はあの女なんで、あの多分ちょっと舐められたのかわからないですけれども、すごいすっごい思いっきりタックルってわけじゃないですが、まあまあややタックルみたいな感じで、なんか私の前に入ってきたんですね。そう、え、何って思って、ちょっと私もやり返しました。すいません、すごい道路になったんですけど、え、何って思って、そしたらすっごいなんかこっち見て睨んできたけど、私オンデマで自分が出てたオンデマのやつ見てたんで、すごいもうそっちに集中して、そう、そう、何って思って、皆さんはこういうことしちゃいけません、ね、何かトラブルになるかもしれないので。右のは鏡です。
痛かったとかじゃなくて、まずぶつかりながらね前に割り込んできたんです。私のえって、私も並んでるしこの後ろの方々も並んでるんですがって思って、そう、そうびっくりしました。うん、初めまして初見です、ありがとうございます。お昼ご飯食べました。カレー。今年のクリスマスは何してるかな。だってえね、何してんだろう。なんか私ステージに出る時のメイクと普段のメイクがマジで同じなんですよね。普段のメイクも劇場とか出る時のメイクもマジで同じメイクしてる。そう、横からのお目目、テカらないの羨ましいって。え、なんかねメイクアップフォーエバーっていうところのパウダーがめっちゃいいです、おすすめ。なんか金色のお城来た。マッカーシアとおだしがお城を建ててくれました、ありがとうございます。じゃあみんなでお礼言いましょう。マッカーシーやとおだし、ありがきゃする。ありがとうございます。ありがきゃする、きゃする、イエーイ。金閣寺もしかしてだけど、ね、ドボンコンの一般申し込みますだって。え、まだ受付あるんですか。やったね。くさっき始まった。あ、そうなんだ、待ってます。てか結構髪切ったんですけど、出す。どうですか。もしかしてだけど、もしかしてだけど、髪の毛めちゃくちゃ切ったんじゃないの。え？タワー立ってる。島根のチーヤンだって。え？なんで？島根のチーヤンさん、ありがたわ。じゃあみんなでお礼言いましょう。島根のチーヤン、ありがたわ。なんで？ありがとう。
がとう。10センチぐらい切ったのかなって、いやそんな切ってないと思います。4とか5とか、うん、誤爆から2年かだって。ああもうそんなですか。一生その髪の長さが本当に本当に可愛いだって。嬉しい、ありがとうボブ。毛先重めのボブです。なんか去年の5月になんかすごい髪の毛が短くしたんですよ1回。でその時の写真がめっちゃ漏れてて、その時の写真見てたら、あ切りたいなって思って、もう次の日にもう切った。まあちょっと髪の色はね、まあ、以前と違いますけれども、そう。公演が終わってすぐ切りに行ったの。公演が終わって8時とかに終わったんかな。でも9時に切りに行って、終わったの11時過ぎだったけど、で次の日また公演で2回公演で。2回公演と2回公演の合間で髪の毛を切って染めてきました。そうだから、そう私のファンの方はえなんでいつって思ったかもね。口笛吹いてるとこ見たいってコメントあったけど無理。私キス顔が見たいだけでしょね。NG なんで、暖色似合うだって。やったー、ネイルも変えたの水色。昨日お話し会でお願いされた説、昨日は投げキス顔はね、写真撮りました。ワンショット写真で投げキス顔はした。でも昨日本当にね、あのそう最後のねオンライン話し会だったんだけど、なんかもう多分結構もう本当半分以上の方がポーズ何にするって、なんかポーズをすぐ言ってくれる方もいるんだけど、始まった瞬間にでポーズ何にするって自分が聞いたら、もう3、2、1になるじゃん。そしたらなんとかなんとかで、なんとかなんとかでって言いながらもうパシャになってるわけだから、そのなんとかなんとかでって言ってるところを自分で理解して、みたいな、もうそう、これ昨日半分以上の方が多分そうだった気がする。もうギリギリ間に合わないみたいな、でもなんか自分で察知してこれからこれからみたいな感じで、そう。みんなの中に、私のところにはね3、2、1っていうカウントダウンが出てんだけど、みんなのところには出てこないのかな。ガチで間に合ってなかった、みんなたくさんの人。あ出てるんだ。そうだから気をつけてください。あの私以外にこれから行く人は、私はもうねないので、そう私以外のメンバーに行く予定がある方は気をつけてください。
あとは東京の握手会だけ。そうだね、あと東京の一押し握手だけでね。その髪色好きですだって。ありがとう。ちょっと赤系ピンク系的な、うん、東京ファミだとお土産券はアマゾンギフトカードじゃない？欲しいな、アマゾンギフトカード。絶対頑張る。お昼カレー食べた。カメラ目線いただきたいです。ありがとう、マト。結構髪の毛切ったんじゃないって。いや切ったと思う、マジで。切りました。おいしょ。これで配信する。これで顔映ってるからギリギリ。顔映ってるよ。隙間配信。何の音だって。あ、マイク吸ってるから。マイクをずっと触ってた。お代理のこと考えながらスマホ開いたら配信してて、びっくり。やば。ラッキー。
あんな音がエリナちゃんから出てくるのだって、どんな音？どんな音出してた？じーっと落としても今は？アディダスか、そうアディダスです。めっちゃ眠いよ。早起きだったですか？早起きだったよ。東京ファンミはステージはいつも通りかな、12時からとかかな。何時だろう。なんとね、私東京ファンミが終わった後はベイ FM さんの方のラジオに行くので、一回あの東京から千葉に行って、千葉から神奈川に帰って寝るみたいな。そう、とてもあの関東を行き来します、大移動。移動中何してるの？寝てるかな？寝てます。お眠りについて。久しぶりに車運転してみたくないですか？してみたい。ペーパードライバー講習したい。車貸すよ。だって、え、いや、いいよ貸さなくて、まあ、くれるならもらうけどって感じかな。ショートスリーパーっぽい。だって、え、マジで違う。私今年の目標はショートスリーパーになることって昨日ご飯食べながら思った。マジで寝まくる。本当に寝るのが大好きで、てか寝なきゃ無理で、ガチで、ずっと寝てていいよって言われたらマジで寝れる。いつも5時間くらい睡眠？え、それだったらもう生きていけないよ。マジで、私10時間寝なきゃ無理なの。もう8時間、
は一般的に寝たら8時間寝れればいいみたいに言われてるけど、8時間じゃ足りなくて、なんかもう10時間は寝ないと無理で、本当に8時間じゃ本当足りなくてね、いや5時間とかだったら本当に一日中頭が回らない、なんかさ寝てる時間がもったいないとか言う時もあるけど、私はマジでそんな思ったことなくて、うわ寝すぎた最悪とか思ったことなくて、いっぱい寝た嬉しいってさ思うんですよ。そう、寝すぎて後悔したことない、あんま。多分めっちゃ寝るからこんな身長も伸びたんだと思う。寝るのがめっちゃ好きなんです。身長高くて羨ましいくださいだって、あもうごめん無理です。なんかほんと昔は背が高くてやだなみたいな、まあちっちゃい方がいいよなって思ってたんですけど、まあ、今だったらあもう本当にこの身長でよかったって思う。どういう時だっていつも思う。身長167か168とかかな、なんかあんま測った高校生の時から測ったことないんだけど、ちょっと測ってみたいね。健康診断してみたい。170は多分ないと思う。健康診断してみたい。したことない。だから不健康かも。食生活問題なかった大丈夫。そう食生活でもラーメンとか結構カロリーとか塩分高いものが好きだからと思うんだけど、マジで飲み物は本当お茶ばっかり飲んでるからプラマイゼロかも。お茶がめちゃ好きでね、本当ジュースとかマジであんま飲まなくて、お茶ばっかり飲んでるから、どんだけラーメンとか食べてもポテチとか食べても
プラマイゼロマジで、うん、今日もルイボスティー買った。お腹減ったね。減ってないです。事務所で健康診断とかないんですか？ない。うん、確かに糖分取ってるイメージない。そう、糖分、お菓子とか、まあ、甘いものとかケーキとかあったら食べるけど、うん、そんなかな。人間ドックもない。でもあれはあるよ、なんかキュイーン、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 キュイーンってなってるやつ。なんかヘッドホンして入れられて音楽かかってて、でなんかボーって入ってって、キュイーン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 みたいな機械の中に数分入れられて、 MRI かな、 CT、まあ、そういうやつ、なんかビューンって入れられて横になって、そう、それやったことあります。あんま覚えてない。あのなんかやったけど、もうほんとその時期忙しすぎてもう寝てもなかったから、もうやったっていう記憶しかない。もうやっただけ。なんかもうその細かい記憶がないんです、その時期が。だから、あ、入ってキュインキュイン言ってるっていう記憶あるけど、それ以外の記憶がマジでない。今の時間は多分38分。惜しい。41分か。惜しかった。最近トゥンカロン食べてない。配信終わったら寝るの？だって眠いな。お昼ご飯何食べたのってめっちゃ聞かれるわ。カレーです。
近ウィバースをめっちゃ有効活用してんだけど、見てる？みんな。見てるかな？最近見てないだって。見てない。ちょっと買ってくる。いいよ、無理しないで。でも見てる人はめっちゃ楽しいと思う。どのくらい DM してるの？だって。秘密です。もう秘密です。こんにちは。卒業しても続けてほしいくらいだって。そんな楽しんでる？今から DM 登録するだと。わあ、本当？今から？これに、今の私の発言に釣られちゃって。秘密ということはそんなにしてないんじゃないかみたいなコメントが来てます。そう、ウィバースね、本当に全然更新してなくて、全然ね、使ってない。内容とかは、撮ってる方との秘密ですし、どういう感じのビバースかとか、そういうのはもう登録してみないと分かんないので。そう、でも登録してる方みんな内緒です。ウィバースって何や、アプリか。そう、私と LINE してるみたいな。そう、DM 来すぎて流れちゃうね。全部読んでるよ。本当に全部読んでる。そんな多くの人登録してないんじゃない？なんか、読めるレベルの人数ぐらいかな。
ビバース気になるけど沼りそうで手を出せませんので、いいんだ、君の人生はそれでいいんだ。確かに写真は高画質だってなんかめっちゃ言われる。特別な写真とか送ってますか？いや、言いません。知りません。わかりません。撮ってる方にしか、あ、もう何も。50分。惜しいってきた。また惜しいの。47分。49分だった。じゃあそろそろ終わろうかな。ごめん、1時間しないわ。ちょっと寝るね、10分ぐらい。さあ皆さん、じゃあ本日の配信見てくれてありがとうございました。では最後におランキング読みたいと思います。いきます。13位アユクイーン、12位ファデル、11位キヨ、10位カズミン、9位クロワ、8位クマティ、7位シンゴ、6位ボマ、5位 YSA73、 4位トムトム、3位ナオキ、2位島根のチーヤン、そして1位はマカシアとおだし、ありがとう。ということで見てくれてありがとうございました。またね、バイバイ。